熊谷幸喜議員。はい、それでは流域治水、それから事前防災についてのまず再質問をさせていただきます。まず国として防災減災国土強靭化5カ年加速化対策は、激甚化する風水害や切迫する大規模地震等への対策として流域治水を重視しておりますが、市としてその意義をどう捉えてお考えになりましたでしょうか。先ほどもですね、答弁ありましたが、詳しくもう一度お話をお聞かせください。企画部長。はい、国の流域治水対策についてということで、国の方では重視をしているということでございます。これは先ほどの当初の答弁でもお答えしておりますとおり、流域治水の対策については、当市においても、やはり北上川、湾岸川といった大河川を抱えているということで、事前防災の観点も含めて、重点的に取り組んでいくという方向は、これはそのとおり。国と同じ形で取り組んでいかなければならないことと考えてございます。このことから、答弁でも申し上げたとおり、国土強靭化計画、北上計画の中でも、この治水対策については、重点というような形で、この計画の中でも位置づけをして、さらには今後は、国の動向も見ながら、やはり引き続き、今度は具体的な対策等も講じていくという考えでいるところでございます。以上でございます。熊谷幸喜議員。はい、やはり流域治水にかかることなんですが、河川が氾濫した場合、特に流域全体がまず深刻な影響を受けると思います。まず直接被災していなくても、まず道路が寸断されたら、まず例えば会社や工場も操業できなくなり、地域経済が打撃を受けることになります。流域治水から見ると、無関係な人はいないということで、行政も住民も治水に関わるべきであり、一緒に流域治水を考えるべきだと思います。住民の避難対策はもちろんのこと、災害リスクを見越した土地開発の抑制についても、流域治水の中で熟慮するべきと点という方に思いますが、この点に関して市の考えはどうなんでしょうか。都市整備部長。はい、お答えいたします。この流域治水の考え方についてはですね、先ほども企画部長の方からも話があったとおりですけれども、北上市、都市整備部の方でもですね、これは大変重点的にですね、捉えておるところでございます。でここにつきましてはですね、北上市だけではなくて、周辺の自治体ともですね、連携した動きがございましてですね、ちょっとこれについてご紹介をさせていただきますが、令和2年の9月16日にですね、ある協議会設立いたしました。で名前が、ちょっとややこしいんですが、北上川水系北上川上流流域治水協議会というふうな団体でございます。これ構成員がですね、国土交通省、それから農林水産省、そして岩手県、それから岩手県内の北上川流域の自治体8市7町がですね、構成員となっているものでございまして、で流域治水の考え方というのが、あらゆる関係者が共同して、流域全体の水害を軽減させると、そういうような治水対策を行っていくために、みんなでその協議とかですね、それから情報を共有で研究を行っていこうというふうなことで設立されたものでございます。この中でですね、この団体の中で、すでに幹事会ですとか、首長会議なども行っておりまして、それから各自治体からですね、自分のところで抱えるさまざまな課題などをですね、提出して共有をしているというふうなことがございます。議員のおっしゃいましたですね、例えばその土地開発のようなものとかですね、災害リスクをどういうふうに
まあ、抑えていくのかというふうなことについてもですね、この協議会の中で北上市としても捉えておりますので、その中で今後も研究してまいりたいというふうに考えております。以上でございます。熊谷幸喜議員。はい、やはり流域に関してはですね、流域 の、 まあ市町村の連携がすごく重要になるんじゃないかなと、やっぱり情報共有がすごく大事になるんじゃないかなと思います。で、ですね、流域っていう部分では上流にまあダムがあるということで、まあダムの決壊は絶対に阻止してはやってはいけないというか、してはならないという部分もあると思いますが、北上市としてダムに関しての情報共有とか、その辺はどうなっているんでしょうか。以上、都市整備部長。都市整備部長。はい、お答えいたします。私どもですね、国の、岩手県にあるところですと、岩手県 の、 その岩手河川国道事務所というところがですね、直接の所管となっておりますけれども、こちらの方とですにですね、さまざまな要望をする中で、基本的な考えとしては、この事務所としてはですね、流域 の、 その堤防整備ということも進めていくけれども、その前にまず上流にあるダムのかさ上げのようなものでですね、一旦は飲み込みといいますか、水をきちっと抑えるというようなところをまず先に一定のものを抑えた上で、そこで足りないようなものはですね、岩手県内ですと盛岡から一関まで、その中で重点的なところを、優先的なところをですね、見極めて順番に堤防整備をしていくというふうな考えがあるというふうに伺っておりますので、その考え方に沿ってですね、今後も要望をしてまいります。以上でございます。熊谷幸喜議員。はい、やはり大きい第9河川ですので、ダムの決壊が本当に防がなきゃいけないという部分がありますので、やはり情報共有という部分はすごく大事になると思います。それからですね、流域治水 の、 考えにはですね、ため池、それから、遊水地の保全なども入っておりまして、まず例えば急激な長時間の豪雨により、ため池や遊水地 の、 許容量をですね、超えてしまって決壊や破損で流域に流れ込むという、まず最悪 の、 シナリオにならないためにも、整備や補修が不可欠ですが、まず市内の大小あるため池や遊水地はですね、管理や整備は万全な体制になっているのでしょうか。最近はですね、温暖化によって線状降水帯など異常気象がですね、あることから、やはりこの部分が気になりましたので、答弁よろしくお願いします。農林部長。私の方からただいまの質問にお答えしたいと思います。市内のため池でございますが57箇所あると言われております。それについてはですね、令和元年の5月にですね、岩手県が国の定めた自然災害で人的、下流に人家等があるようなところなどによる新しい選定基準に基づいてですね、再選定し、市内に当市においてはですね、41箇所の防災重点農業用ため池が選定されております。この防災重点農業用ため池の決壊等の心配については再選定に先立って行われた全国一斉緊急点検を岩手県が実施したところ、決壊等の対応の必要はなかったと聞いてはおります。ただ今後はですね、昨年の10月1日に施行されました防災重点農業ため池にかかる防災工事等の推進に関する特別措置法というものができましたので、岩手県がですね、防災重点農業ため池にかかる防災工事等の推進計画を策定することになっております。この計画に基づき、ため池の劣化状況調査及び地震豪雨体制評価を実施して、その結果及び影響度により防災工事を計画的に実施することとなっているところでございます。以上でございます。
熊谷幸喜議員。はい、計画として作成されているということで、例えばですね、今現状の降雨量でしたら、まあ、ため池にしても遊水池にしても大丈夫だという話を聞いております。ただ、本当に昨今の全国の被害を見ていますと尋常じゃない雨量になっておりまして、まあ、その集中的なですね豪雨が続いた場合も、まあ、決壊のまず心配はないって考えてよろしいものなんでしょうか。お聞きします。農林部長。ただいまのご質問にお答えいたします。今先ほど言った防災重点農業用ため池、まあ、41箇所をですね、その人的被害が生じる恐れがあるののポイント制で上からこうやっているものについてですね、令和元年度から例えば一つ目は200年に一度の豪雨という部分を計算したときにどうなるかと、決壊した場合はどうなるかというようなハザードマップを作るようなことをさせていただいておりまして、あるいはまあそれでも壊れない場合があるんですけれども、あるいは今までに経験したことのないような地震が来た場合に決壊したときにどうなるかというのでハザードマップを今作成させていただいておりまして、まあ若干元年度に作った分、それから今年度ちょっとコロナの影響でですね、地区との協議等がかなり遅れておりましたけれども、なんとか完成の方向にできておりますので、これらをもとにですね、各地区の方に説明あるいは配布させていただきたいなと思っておりますし、来年度もですね、順番になりますけれども5箇所ほどのため池のですねハザードマップを作成していく予定としております。今のところはそういう状況でございます。なお3年度以降も4年度以降も今県とですね引き続き作成を進めていこうということでお話しさせていただいているところでございます。以上でございます。都市整備部長。はい、私からですね、ため池以外のものについてお答えいたします。で、まあ、遊水地というふうなお話もありましたけど、北上市内ではですね、いわゆる本当の遊水地というのはございませんで、ただ、まあ、それに類したものとしてですね、まあ、工業団地など その調整地というふうなものがございます。で、まあ、こちらの方につきましてはですね、工業団地の造成が終わってしばらく経ってからですね、都市整備部の方に移管になってくるものがあるということで、私どもで管理をしているものも多いのですけれども、まあ、基本的にこれは土作りではなくてコンクリートで固めているものがほとんどでございまして、まあ、基本的に決壊の恐れというのはほとんどないものとまずは捉えております。で、なおその設計上はですね、10年に一度の雨が降っても大丈夫ということなので、まあ、それ以上のレベルというものがあった場合には、まあ、溢れていく恐れはあるのかなというふうなこともありますが、ただ10年どころかそれ以上のですね、年数、まあ、一度も今まで溢れたことはないというふうに聞いております。まあ、今後のその、まあ、点検の仕方などについてはですね、まあ、さらに考えていく必要はあるかと思いますが、今のところその実際に見ている中では危険性というのはそれほどないものというふうに捉えております。以上でございます。熊谷幸喜議員。はい、調整池も大丈夫だっていう話をお聞きしましてありがとうございます。それからですね、ハザードマップの浸水2メートル以上の予想区域に黒沢尻東地区、特に人口比の高い川岸あたりはですね、北上川だけでなく、例えば我が川がですね、バックウォーター現象、説明しますと、北上川の水量が多すぎて我が川の水が合流できない状態、例えば逆流してしまうような状態ですね。だからそういう部分を起こした場合、例えば、JR の JR 線の高架橋の下のアンダーパス、くぐるところですね、そこに設置している取水ポンプがあるんですが、それがパンク状態になった場合、まあ、付近の住民はですね、市内の中心部に、まあ、逃げることが北上川と挟まってますので、できなくなります。まあ、地域の孤立ということで、まず高さが10メートル以上の
例えば鉄筋 の, 建物に避難するべきという部分が掲げられておりますが、例えばあらかじめ数多く の, 緊急避難場所、避難箇所というんですかね、そういう部分と例えば協定を結び、住民へ の, 周知をですね行っていくべきだと思いますが、まあ、その件に関してはどうお考えでしょうか。聞きします。消防防災部長。はい、お答えいたします。まず、避難のあり方についてでありますが、確かに近年 の, 大雨に関しましては想像を超えるような、災害が発生するという部分は、否定できないの部分はあります。この中でですね、従来から市民の皆様には早い時期から安全な場所へ、避難の行動を取ってもらうようにということで、ハザードマップの説明会等を、説明会等でですね、周知に取り組んできているところであります。その上でですね、付近住民の、高層建物への垂直避難ということに関しましては、これは避難する上での最終的な手段というふうに捉えております。なぜかと言いますと、ここを緊急避難箇所と指定した場合ですね、そもそもの避難行動の遅れというものが懸念されるという部分が考えられます。ただ現在ですね、北上駅東口では立体駐車場などの施設整備が行われております。今後ですね、緊急避難場所として活用できるかどうかという部分につきましては研究してまいりたいと考えております。以上であります。以上、熊谷幸樹議員。はい、確かに最終手段ではありますが、最終手段になる前に決壊してしまって逃げ遅れるという場合もありますので、そういう意味で例えばですね、川岸地区でしたら JR の新幹線のホームに避難するとか、あとはですね、耐震まあ、強度がどれくらいあるかは分からないんですが、ホテルそのあたりとか例えばそういうところと協定を結んで、いざとなったときは駆け込んでもいいというような、なんか協定を結ぶべきじゃないかなと提案させていただきます。やはり自分たちが逃げ遅れる場合を想定してないっていう方も結構多いと思うんです。私は車があるからとか、私は歩いていけるからっていう部分もありますので、ただし避難行動要支援者の方々のように誰かの手を借りなければいけないような方々がすぐにその方 の, お宅に行って、一緒に避難を誘導できればいいんですが、そうじゃない場合もありますので、その辺に関してはどうお考えでしょうか。消防防災部長。はい、お答えいたします。まず宿泊施設等につきましてはですね、宿泊者以外のものが身元がわからないまま大量に避難されるという部分につきましては、この子についての、要はホテル事業主さんとの協定を結ぶにあたってのハードルはちょっと高いのかなという部分は感じております。また JR さんについても同様に、利用客以外の方が自由に出入りするという部分についても同様かなと思っておりますので、こういったところにつきましては情報を取りながらですね、今後研究してまいりたいと考えております。以上です。熊谷幸樹議員。はい、やはりですね、逃げ遅れとかその辺 の, 部分を考えると、早急にそういう部分は対処すべきだと思いますので、よろしくお願いします。先ほども話しましたが、特に災害時に逃げ遅れた高齢者らがの被害がですね、全国でもう各地で相次いでいます。昨年7月 の, 九州豪雨でも死者80人のうちの高齢者 の, 割合が8割を占めており、高齢者 の, それから災害弱者と呼ばれる方々 の, 避難方法が早急に必要となっております。国としても個別避難計画 の, 策定を促すようにという話になっておりますが、その辺についてはどうなっておりますでしょうか。お聞きします。保健福祉部長。
はい、ただいまの質問にお答えいたします。避難行動要請者に関しましては、東部の方で今取りまとめしておりまして、避難行動要請者避難支援計画の個別名簿の関係ですけれども、現在この名簿に同意している方が1119名ございます。そのうち個別計画を作成済みの方が969人ということで、作成率 86.6% に達しております。今後もですね、この残りの部分につきましても作成に向けては今後も地域等と共同してですね、取り組んでまいりたいと考えております。以上です。熊谷幸喜議員。はい、策定率も前回、2年前か3年前に一般質問で取り上げた時も聞きましたが、だいぶ策定率が上がったんじゃないかなと思います。それでですね、この国の個別避難計画はですね、避難行動要支援者の個別避難計画の策定を促す取り組みだったと思いますが、それとは別にですね、要配慮者、つまり体が動くことができない障害者、それか体が動くことができる障害者、それから高齢者、それから妊産婦、乳幼児、傷病者、それから日本語を十分に理解できていない外国人等を要配慮者ということで指すと思いましたが、その方々はですね、避難行動要支援者の次に災害時に逃げ遅れの可能性があると思います。まずその方々、要配慮者の個別避難計画の策定の促し等というのは考えられておりますでしょうか。お聞きします。保健福祉部長。はい、ただいま質問にお答えいたします。まだですね、その要配慮者、当然把握というか、そういった方々が要配慮者であるということは避難行動要請者計画にも掲載されておりますが、その方々のですね、個別避難支援の計画についてはまだ検討はしてございません。以上です。熊谷幸喜議員。はい、やはりですね、縦分けでしてしまってはいますが、いざというときはですね、やはり高齢者や災害弱者と呼ばれている方々は一番大変な思いをするし、本当に死亡されてしまったりとか、本当に悲惨な現状になる、犠牲になる方々ですので、ぜひともですね、その方々も個別計画とかを策定するような動きになっていただければと思います。それではですね、ICT のデジタル化の推進によりですね、防災気象情報の高度化、豪雨予測精度の向上が図られておりますが、自治体の地域に即した気象の予測などを行うですね、全国では気象防災アドバイザーという名称ですが、その方々をですね、活用する活用の促しをする取り組みが始まっております。気象庁はですね、全国の気象台の OB や OG であればアドバイザーになれる要件を定めて、現在29人に委嘱状を交付したばかりですが、今年中には全国で新たに4、50人の委嘱の予定になっているということです。国交省が委嘱するということで外的な信頼を高めて、即戦力として全国各地の地域防災力アップを目指す考えです。まず例としては、茨城県の龍ケ崎市や群馬県の前橋市ではすでにアドバイザーを採用して、気象台の OB としての知識をその地域で活用し、風雨の予測、避難の見極めの助言、市職員の研修、小中学校での防災授業など多岐にわたって役立つようですが、今後例えば北上市として活用する考えはないかお聞きします。消防防災部長。はい、お答えいたします。まず当市ではですね、これまでも盛岡地方気象台との連携を図りまして、災害が見込まれるような場合は気象情報の提供や気象台とのホットラインによりまして、情報を共有しております。で、
その他に当市が開催する自主防災組織研修会などにおきましても、講演などの協力をいただいているところでございます。その上でですね、この防災気象アドバイザーの部分ですが、東北地区の情報によりますと、東北地区を中心に活動するこの防災気象アドバイザーは来月6名となる予定であって、あるということは情報を得ております。こういった状況ですので、制度的にはですね、これからの制度となっておりますので、活用については今後検討してまいりたいと考えております。以上です。熊谷幸喜議員。はい、なんとかですね、活用し、していただきたいなと思います。それではですね、2項目目の、再質問させていただきます。75歳以上の、方への運転免許の、自主返納事業ということですが、これは継続、今回もまた継続していくという、ことで確認してよろしいでしょうか。マジでくり部長。はい、ただいまのご質問であります。75歳以上の方へのですね、免許返納、自主返納に対する事業につきましては、令和3年から5年までのですね、3年度間は継続するということで予定してございます。以上であります。熊谷幸喜議員。はい、やはり75歳以上のね、運転免許を保有されている方にとっては、やっぱり1万円でもかなり大きい額だと思いますので、本当にありがたいと思います。ですね、まず高齢者の足という観点からですね、今後、市内の交通網、それから交通手段をですね、拡充するということがまずできるかというのが、今後の 対策になるんじゃないかなと思います。または車の運転が高齢者でも安心して運転できる先進技術車の活用とか、それからアシストブレーキ車の限定の免許の制限ですね、それの創設など、今、国としては考えている最中だということですが、ほかにも高齢者の運転講習会、それからそれに対する参加をですね、積極的に促す取り組みなどがありますが、市として今後、免許返納自主自主返納事業以外に今後どういう取り組みを計画されているのでしょうか。答弁をお願いします。市長。この高齢者のですね、75歳以上の 免許証返納の仕組み、なんで令和3年から5年までにしたのかということでありますが、これだけではですね、十分ではないというふうに考えております。実際には今の、福祉交通、バス利用、タクシーの利用の補助金制度もありますが、それでもまだ不十分だというふうに思っておりまして、実は今度、都市再生推進課で、総合的な交通政策の中で、高齢者だけではなくて、公共交通をみんなで使って、行くための政策、先進地の施設なども含めてですね、しっかりと組んでいこうと、それが令和3年から令和5年までには仕組みを作っていこうというふうに考えております。熊谷幸喜議員。はい、来年度から新たな課ができるということで、やはり都市計画、都市整備計画に関しては、本当に公共交通網が一番肝になりますので、ぜひともですね、進めていきたいな、進めていただきたいと思います。それではですね、ドライブレコーダーの公用車の取り付けに関してはですね、まず順調に進まれているということで、私、3年前に職員の勤務時間中の事故を少なくするための対策として提案をさせていただきましたが、今後取り付けてからのですね、事故の検証や教訓として
職員へのですね、講習会での活用などが期待されると思うんですが、まずやっぱり原因が何かという部分の共有材料としてもですね、しっかり効果があると思いますが、その点に関して実際の活用の考えはどういうふうになるかというのをちょっとお聞きしたいと思います。財務部長。はい、お答えいたします。ご発言ありました通り、ドライブレコーダーについてはですね、抑止力あると思っておりますし、それから万が一事故が起きた場合についてはその原因について、事故が起きた直後もう即ですね、財政課の方から運転技師等を通して、例えば運転に関わる部分でこういう部分が欠けていたということを現場にも周知する、本人に指導するということをまずはやっていきたいというふうに思っております。で、加えて議員からお話しあった部分でこういう事例があったという部分についてはですね、せっかく記録をできるということができますので、庁内で周知共有するということで使ってまいりたいと思います。以上です。12番熊谷幸喜議員の質問を終結いたします。以上をもって本日の日程は全部終了いたしました。次の本会議は3月26日午前10時に開きます。本日はこれをもって散会いたします。